皆さんこんにちは、りなです。あのさ、今日はさ、一日の Vlog を撮ろうと思うんですけど、金髪より黒髪の方がいいよっていうコメントがあったので、ちょっと今日は韓国の美容室に行ったりとかしたいと思います。ほんでもうこれさ、髪の毛1ヶ月ぐらい何もしてなくて、だいぶ髪の毛も伸びてきたので、あの私的にもね、ちょっと金髪飽きてきたなと思ってたんで、ちょっと今日はあのカラーチェンジをしたいと思います。ほんでさ、あのさ、ちょっと言いたいことがあるんですけど、ダイエットしてるけど痩せない人の原因についてちょっとね、今日はお話ししていきたいと思います。私の視聴者さんは結構ダイエットしてる方も多いと思うんですけど、今日は私と一緒にその痩せない原因っていうのを探していきたいと思います。まずなんかその痩せへん時とか、あの太っていく時っていうのとか、体重が減らないっていう時は、私その原因をめちゃくちゃ追求します。なんでなんやろ、でこれがこうこうこうなってるから今体重が減ってないねんなとか、まあこれが原因で痩せてないねんなっていうのをいつも自分で原因探して、問題解決して、ほんでダイエットしていくんですけど、あの今回につきましては、多分減量期間が長すぎて、あの体に常に栄養が足りてない状況やったんですよね。でその栄養がすごい今体に貯蓄されてる状態で、やっと体が、うわ栄養入ってきた、栄養入ってきた、やったやったやったみたいな状態で、あの体重が増えてしまったやなっていう風に思ってるんですけど、ちょっと話それてんねんけどさ、私は毎朝同じ状況で体重を測るようにしてます。毎朝空腹状態、朝起きて一番に体重計に乗るようにしてるんですけど、とりあえず体重計測するときはいつもと同じ状況で計測すること、まあその話は置いといて、あのダイエット頑張ってるけど痩せない原因っていうのをね、ちょっとお話ししていきたいと思うんですけど、あの今リナエットプログラムでいろんな方のね食事とかを見させてもらってて、純粋に摂取カロリーが足りてなさすぎる、この人がめっちゃ多いイメージ。うん、みんなあの炭水化物を敵やと思いすぎ、ほんで炭水化物抜いたら痩せると思いがち。あの私も過去にね、炭水化物を抜くようなダイエットっていうのはしてました。してたけど、結局ずっと体にエネルギーがない状態やし、あの時はほんまに間違ったダイエット方法しとったなって自分でも思います。だからあの炭水化物って敵じゃないんですよ。炭水化物って体が正常に動くための一番重要なエネルギーやから、あの炭水化物は食べてください。でそのなんで炭水化物が敵やって言われるかっていうと、例えば小麦粉、パンとかパスタとかピザとか、まあ、バーガーとかそういうものであったりするものが敵なだけで、良質な炭水化物を取ったら太らないので、まず皆さん炭水化物をしっかり食べてください。一番おすすめはお米、米類とかオートミールとか、あと果物が一番おすすめです。で次に言える原因が、これ今私すっごい実感してるんですけど、ストレスです。ダイエットとストレスってめちゃくちゃ大きく関係してて、ストレスめっちゃ溜まりやすい人とか、ストレス感じやすい人、ストレス感じてる人っていうのはほんまに体重落ちへん。いやこれはマジでそう、今私現にそうなんですけど、8月からまあちょっと体重戻すためにダイエットしてるんですけど、もう一切体重落ちへんくて、もう今これストレスが原因だと私は思ってます。そのね、ストレスが溜まるとコルチゾールっていうストレスホルモンが出てきます。でそのコルチゾールが増えると体脂肪が燃焼されにくい体になったり、あと基礎代謝が下がっちゃったり、睡眠障害が起こっちゃったりとかっていう、もうダイエットに関して悪循環なことしか起きへんのよな。だからまずダイエットやってる人はストレスを溜めないこと、もうこれが一番です。でそのストレス溜めへんなんて無理やんってあの思う方もいらっしゃると思うんですけど、まあ、難しいけど、その中で今の生活の中でストレス発散する方法であったりっていうのを探し出すことで、ストレスをしっかり取り除きながらダイエットしてあげるのがマジで大切です。体重が落ちへんことに関してはもう気にしないようにはしてるんですけど、まあ、気になるけどな、もちろん気になるけど、その原因が分かってるからこそ原因を解決するだけじゃないですか。それからそういう風に自分のストレスの原因をしっかり探してあげて、そのストレスを解決する方法っていうのをね、あの探し出していってもらって、ダイエットも順調にやっていってもらえたらなと思います。ストレスはダイエットの敵です。ストレスとダイエットが関係してるっていう風に言ってる人があんまりいなくて、でも韓国では結構言われてるんですよね。ストレス溜めたらダイエットできへんから、私ずっとコーチにも言われてたし、
だからストレスとダイエットはマジで関係してます。女性って結構その自律神経乱れやすかったりもそうやし、あと生理とかも来ちゃったりするし、マジでその自律神経とかめっちゃ乱れやすいし、ホルモンバランスっていうのは超乱れやすい生き物やから、そういうところからねしっかり整えていってほしいなと思います。で次にその痩せない原因としては、単に運動が足りてない。私ね本当に運動しない人めっちゃ少ないなって思います。その日常生活とは別で有酸素運動をしっかり入れてあげるっていうことがめちゃくちゃ大事です。基本的にその生活する上でのカロリー、消費カロリーっていうのはもう知れてるし、体も慣れてる状態やから、それだけでずっと続けてても体は変わらないし、まあプラスで食事管理とか徹底して入れてもらったら変わるとは思うんですけど、自分の体を動かすっていう消費カロリーっていうのは本当に大きいので、運動をしっかりしてほしいなと思います。もちろんその運動も普通に家の周り歩くとかでもいいし、ジム行って体を動かす、まあこれがね一番摂取カロリーは大きいです。ジム行って体を動かすとかでもいいし、時間がなかったらお家でトレーニングする、これでも全然いいから、まずはその運動をして自分の体を動かしてあげることが大事かなと思います。まあ今日は簡単にこの3点でね、摂取カロリーが単に足りてないで、ストレスがすごく溜まってるで、運動が足りてない、今日はこんな感じで3つにまとめて話させてもらったんですけど、まずはそこをみんなもねしっかりと自分の原因を探し出して解決していってほしいなと思います。ということで、ちょっと今日は家で有酸素運動とおうちトレーニングを済まして行ってきまーす。네맞아요진짜근데30주년이나왔는데네어디에있었어나는치과였다형은왜이렇게잘해요엄마한국사람아니요부모님다일본왜이렇게잘해요엄마공부를했어도 아그니까깜짝놀랐어요혼인제스처가있거든요아그것도일본인절대안간다고요죄송합니다네진짜요네다음에우리다음에봐요 普通に家のエレベーター乗ったんや。ほんならさ、おばちゃん乗っててさ、乗ってへんと思ってたからもうリアクションこんなんやって、いやマジびっくりしたわ。リアクションとかが日本人じゃないみたいって言われて、韓国人やと思ったって言って、なんでそんな韓国語できんのって言われて、マジビビったわ。私友達なのかとか言われたしめっちゃおもろない。いやびっくりしたマジで。これからもちょっとハイトーン一旦は続けるかなみたいな感じですか。いやもう飽きたかなちょっともういいかなかもあるけどって感じですね。ああなるほどなるほど。日本とブリーチしてカラーしていくっていうのもありだと思うんですけど、それにならないようにちょっとそんな感じでやっていきますね。ちょっとトリートメントを塗りに行ってもいいですか。はい、はい、お願いします。ずっと見てくださってたんですか。もちろん。はい、なんか多分一番初めほんまに普通にリールスとかで流れてきて、はい、でこんなこんな格好になれんねやと思って刺激いただいて追っかけてました。もう韓国で美容室行くのめんどくさくて、うんうんうん、次ちょっと日本帰るまで置いとこうかなって僕は。じゃあその留学の時に結構上手になった感じですか。いや、なんかもともとその時の方ができなかったです。あ、へえ、なんか終わっ
終わってっていうか、その時ももうなんか忙しくて、なんか語学堂行ってる暇なんてないわってなっちゃって帰ってきて、それからなんか韓国人の友達を作って、なんかこう書く勉強とかじゃなくて、ただ会話できたらいいかな。フィットネス関係の方も結構あれですよね、知り合いね、いらっしゃるから、でもやっぱりなんかその運動で使う単語と日常で使う言葉全然違うじゃないですか。コーチが韓国人なんで、韓国語も勉強しながら運動も勉強するみたいな。やっぱ黒かもしれへん。落ち着く。2ヶ月ぶりの言えちゃえん、またね。しかもなんか180度すぎてすごい幅がいっぱい。いやでもやっぱり暗めがいいなって思いました。中ぐらいかな。おお、ここぐらいなんだ。ありますめっちゃ伸びてる。結構ですよね。お尻まだいかないけど腰ぐらいかな。すごい、やっぱ透明感出ますね。ブラウンがないってやっぱりめちゃくちゃ。あ、いいわ。落ち着きました。何より、いつもって感じ。何より本当に。え、髪色ってこんな大事なの。大事ですね。ちょっと待って。髪色ってこんな影響する。私もうやめよう、金髪。お疲れ様でした。ありがとうございます。こちらこそです。まあ。あ、この服着てたら余計なんか分かるかもしれない、この透明感というか。めっちゃ綺麗にしてもらった。嬉しい。やっぱ黒が落ち着く。